はい、日本にやっと上陸しました 21XRT ですね。 XRT、今センターチェックをしています。もう明らかにどこからどう見ても新型で、去年の、バスマスタークラシックの時に僕もテキサスの会場で実物を見たんですけども、その時のイメージにも増して明らかに今までのトライトンと全く似ていない新型で、でも最初見た時すごい HTRX 隣に置いてあって、違和感があったんですが、でも今見るとやっぱ新型でかっこいいですね。まあ、このデッキの広さ、まあもう何から何まで今までのトライトンと似ているところが ほとんどなくて、完全オールニューなんですけど、まず一番特徴的なのはこのコンソールですね。コンソール、12インチが横に並べて2つ埋まるようになっています。レンジャーと違ってステーをつけてそこにこう魚端を並べるんじゃなくて、こっちは2つともフラッシュマウントするような形でこの大きいスペースになっています。まあ、フラッシュマウントのいいところっていうのは、そのやっぱ走ってる時のガタつきが少ないと。まあ、デメリットとしては外そうと思っても外せないっていうのがあるんですけども、走ってる時の安心さからいくとフラッシュマウントの方がいいですけども、ちょっとフラッシュマウントになると今まではセンターに魚端が来てたんで、魚端がハンドルと被ってたんですけど、これが左右に2つになることで、ハンドルとの被りも少なくなって、より今近いところで安定して触る。例えば走ってる時に魚端触ろうとすると、まあ、取り付けの状況によってはちょっと揺れたりとかして押しにくかったりするんですけど、これだとそれはないですね。このように運転席に座ってももうここに魚端が来てこのまま押せるんで、で前方の視認性ももともともコンソールに含まれてるっていうのもあって、悪くないです。ここにステー付けして上に上がってしまうと魚端は見やすいんですけど前が見にくかったりっていうことがあったんですけども、それもなくて、例えばここに1、2とで、例えばここにラムマウントで1つ立ててここに3つ目つけるっていうこともこのレイアウトになると可能にはなってくると思います。でまだちょっとねエンジンも積んでないですし、電気も繋いでないんでわかんないですけど、このレイマリンのこのモニターがライベルとかその辺のものをコントロールをするので、スイッチが極端に少ないです。要はこれ専用モニターですね。でまたレンジャーの専用モニターとはちょっと違って、これはレイマリン製ですね。で反対側行くともこれがあるだけ、これは携帯のワイヤレスチャージャーです。まあ、どれほどのワット数で充電できるのかちょっと わかんないですけども、ここにも携帯電話をペット入れてしまうと、これ奥行きがあるんで、走ってる時も、充電ができるというような、やっぱ次世代の装備で。レンジャーとかはここを開けるとここに USB がついて、それでケーブルで充電するっていう感じなんですけど、これは今のところ僕の知る限りではトライトにしかついてないですね。まあ、最近の車とかと同じで、ゲージがもうこういう液晶パネルに集約されて、で、かなりスイッチが減るということで、レイアウトは相当スッキリしてます。そして、まあ、正確なデータは取ってないんですけど、体感的にはもう明らかにレンジャーよりも広い、この、すごいワイドなデッキです。まあ、デッキの広さが、この、助手席の横のスペース見るとわかりますよね。従来モデルはこのシートが船体のギリギリまで来てたんですけど、要はこの船体のこの上の厚みが、こう薄くなることで、デッキスペースが広くなって、まあ、この辺がすごい細いんですよね。まあ、ガソリンのキャップも、もうわざわざこうやってスペース作らないと配置できないぐらい細いんで、それだけデッキは極端に、その、外側も大きくなってるんですけども、その有効スペースというか、内側のスペースが極端に大きくなってますね。で、このコンソール。このコンソールも、まあ、ウィンドシールドの部分がなくなって、よく割れたりね、するウィンドシールド部分がなくなって、これなんかカーボン調の部分になってて、これもね、なんか、こうやって単独で見ると、最初は、あれ、トライトン変わったなと思って、テキサスで見たときは、ちょっと寂しい思いもあったんですけど、見てみたら、なんか改めて日本に来てから見てみると、随分かっこいいですね。で、フロントのスペースも随分今までと違って、スイッチ類は、これちっちゃくなってるんですけど、例えばまあ、これパッと見ると、まあ、ここにまたぐようなマウントもつけれますし、ここの部分もマウント固定に使えるようなスペースがあるんで、最近の魚端前にまあ、
多い人は4枚とかつけるんで、そういうレイアウトには適してるなと思います。今回はこれエレキ、特別仕様のファーストエディションなんで、エレキゴーストですね。でリアストレージもこれ横開きになりました。トライトンは後ろから開ける、レンジャーは前から、デッキ上から開けるということだったんですけど、ギャンブラーとかが横開きで、確かに横開きどっちからも開けれて理にかなってるなと思ったんですけど、トライトンもここに来て横開きになりました。はい、こちら外観です。外から見ても、ガンネルの高さが従来の船とは全く違って、明らかに今までのボートと違うというのが簡単に見て取れるんですが、こうやってぐるっと回ってみると船体の深さですね、これ容積的にどれぐらい大きくなっているのかもまずちょっと確認をしますが、従来の 21TRX との比較でも随分深くなっていると思います。これ新型のホイールですね。ファイバーグラスフェンダーに新型の、はい、途中で切れましたが、あれ新型のホイールですね。でデッキ上から見てみるとこのような感じで、椅子のサイズとかは変わってないんですけれども、パッセンジャー側のロッドオークスペースが随分と広くなっていて、その分、フロントデッキもかなり広大になってます。